からですよ。こんにちは。4月17日水曜日、時刻は12時を回りました。引き続きウェザーニュースライブコーヒータイムをお送りします。本日の担当は松雪彩香です。よろしくお願いします。さて、お昼ご飯の時間です。今ちょうどいただきまーっていう方もねいらしたと思うんですが、この後ランチタイムリポートを紹介する時間もありますので、ぜひまーで止めていただいてお写真をぜひアプリから送ってください。今日皆さん何食べるんですか？結構ね、この辺が今日湿度が高いんですよ。なので気温がそんなに上がってなくても私は割と暑いなって感じています。どんどん冷やし麺をね